最近各鉄道会社で QR 乗車券が導入されています。その QR 乗車券で改札を通った時、こんな感じの音がすると思います。そしてたまたま使えそうなフリー効果音ないかなと探していた時にこんなものを見つけました。こんな感じで、おそらく QR 乗車券の音はこの決定ボタンを押す5になっているんだと思います。改札機にフリー効果音が使われているのって面白いですよね。以上、どうでもいいことを紹介する鉄道の知識でした。ご視聴ありがとうございました。